ッフェルトーイ。すっごいの買っちゃった。グーチョ。すっごいの買っちゃって、しかもすっごいの出ちゃったんですよ。すっごい出ちゃった。深海魚寿司。深海魚寿司。深海魚っていうのは面白いですよね。ここの部分がさ、透明の魚とかさ、いるじゃん。あれもすごいじゃないですか。こうね。深海魚が、まんま乗ってると。竜宮桜人手寿司。竜宮の使い。大王具足飯。メンダコ。とかね。これが竜宮、これ大王具足飯か。こっち竜宮の使い。ね、でこうわけわかんない中、私は一番ねいいなと思ったのを一発で当ててしまいました。名前がねブロップフィッシュ。ブロップフィッシュ、主にブロップかな、さて目が、主にオーストラリア東南部沖の600から1200メートルに生息する深海魚で、味は良いらしい。でいや、これ多分このサイズが間違って、こうシャリはこう平和チーいらっしゃい平和チーっつってこう出るんだけど、このサイズじゃないと思う。多分こいつはちゃんとこういう形のサイズだと思うんだけど、なんかその丸々が使ってるんですよ。このダイオグソクムシも このサイズじゃんだけど、ミニチュア化されて寿司の上に乗っかってるんで、まあ、こいつがこういう感じでは寿司屋でね、仮にワンチャンね、ワンチャン、そのなんか深海寿司専門店みたいなところがあったとしても、こういう絵面には多分出会えないと思う。こいつも実は白身でさ、さばいたら淡白で美味しい感じになってるかもしれないじゃん。だけどまあまんま乗ってるって。すーごい可愛い。ちょっと似てない私と。これちょっと目に見せたらどういう反応するかなと思って。このまたテカリ感がやばいね。ちょっとねよくわかんないわけじゃないけど、この皮膚のブツブツ感が若干あるんですよ。こいつの皮膚のブツブツ感、まさに光が届かない深海っていう感じでしょ。だから深海は赤がなんか届かないから、赤が認識できないらしいんですよ。だから水族館って深海魚のコーナーって大体赤でライトアップされてるんですよね。ダイオグソクムシとか赤なんですよ。赤は認知できないみたいな感じらしいですよ。だからこの赤ってどうなのかなっていう気がする。ちょっとその辺気になる。後で検索してみよう。こいつなんていう名前だ。ブロップフィッシュ。もう一度、ブロップフィッシュ。主にオーストラリア南東部沖の600から1200メートルに生息する深海魚で味わえるらしいと。もう素潜りできないですからね。1200なんてもう不可能ですから。ですね。かわいい。はい。そんなわけで、リーメントさんっていうところが出してるのかな。深海魚寿司と。あ、なんかレア引くと醤油皿がついてくるらしいです。紫上がり、そんな感じでね、いいの出ました。いらっしゃい、バイバイ。